皆さんこんにちは。さて、お盆終わりましたよね。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今年のあやはやチャンネル、ちょっと違うところがありまして、夏休みの動画なんですけど、あやさんがちょこちょこ参加していないことがあったんです。お気づきになったでしょうか。なぜかというと、理由はこちら。うちの夏休みどこ行ったんだ。あやはやチャンネル。皆さんこんにちは、あやはやチャンネルのあやです。今日はもう夏休み終盤に入りました。はい、多分ね、この動画が公開される頃はあやさん夏休みの宿題全部提出した後だと思われます。どうでした宿題？時間かかりました？宿題は時間かからんかったけど、テスト勉強が、冒頭あやさんが叫んだ通り、あやさん今年夏休みあったっけって言ってました。去年はどうでした？去年もあった。うざいくらいにあった。戻りたいって言ってましたもんね、散々ね。なんで夏休みなかったんですか？テスト勉強に追われてました。あやさんの学校は2期生です。2期生ってことは、夏休み終わって1週間後に1学期前期の期末テストがあるんですよ。でそれに向けての勉強をしないといけないので、夏休みほぼ勉強してます。これ動画撮ってますけど、基本ね、動画撮るのはお昼からだよね。午前中は勉強して、午後に遊びながら勉強しながら、遊びながら勉強しながらって言って、ご飯食べて寝る前にまた勉強するみたいなね。まあ、どれだけ集中してるかって言ったら、まあ怪しいところではあるんですけど、5時間から5時間、多分ね、他にもっと勉強してるよっていう人いるかと思うんですけど、小学生まで全くね、勉強するってことなかったんですよ。夏休みの宿題もてててててってやって、もう8月はパターンパターンパターンしてたあやさんがですよ、中学校に入ってもゴロゴロする暇がないぐらい、なんかせかせかでやってます。で、夏休みの初めにこの学校からね、斡旋購入したやつあるんですよね。5教科のサマーワーク、社会、通学、英語、こちらのサマーワーク、今はどんな状況ですか？5教科のものと英語が終わって、数学と社会があともうちょっとである。今お腹鳴った、お腹鳴った。今入ってたかな音、ママにも聞こえたし、ギュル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 って。確かにね、確かにお腹すく時間帯ですけど、乙女がお腹鳴らさないでください。久しぶりに鳴らした。学校の時結構鳴ってたっていう話だったけど、あーでもその省エネ言わんか願いない。とりあえずすごく勉強してるっていうのは分かります。ただね、サマーワークが終わりに近づくにつれて、あやさんね、同じ言葉をずっと繰り返して言ってるんですよ。勉強した気にならん。え、こんだけやって勉強した気にならないの？どういうところからそれが来たんでしょうか？めっちゃ心配なんやけど、悪かったら大変なもんなの。テストが控えてるとのんびり休み取れないよね。ママたちが子供の頃どうだったかというと、中学校は3期生でした。なので夏休み始まる前にテストが終わってしまってるので、1学期のもうそれこそ夏休みは遊び放題でした。あやさんはそんな余裕ありますか？うん、ないよね。暇さえあればなんかテキスト開いてガサガサやって、分からなかったら夜中でも突撃して、これ何って言われて、ママ半分寝とってもう分からん、やめてって言って、そんな生活を繰り返してます。まあこうなるとは思ったという、こんなに忙しいと思うんだった。当初の出たところの夏休み宿題は、あ、こんだけだったらいけるよとか言ってて、お盆前に自主学のノートも終わらせたんだよね。なんですけど、テスト勉強の方が終わりがない。夏休み明けてからテスト開始するまでまだ1週間ぐらいあるんですね。その1週間の間もテスト範囲に入ってるんだよね。うん、だから今わからない教科もあるわけで、どうするんだって言って叫びながら過ごしてます。皆さんは夏休みの宿題終わりましたでしょうか？まあ、もちろん終わってるかと思うんですけど、今この時期では。テスト勉強2期生の人どうですか？やってますか？いや、そのやってる人とやってない人の差はすごいと思う。ああ、それはあるかもしれない。だって夏休みでさ、勉強するための休みと思ってないからね。川行きましたとか、海行きましたとか、バーベキューしましたとか。あやさんなんかやった？ボウリング行って、カラオケ行って、アニメイト行って、なんか十分楽しんでんじゃないですか。え？日帰りはあってもあれだよね、泊まりっていうのはないよね、さすがにね。うん、
泊まりで行けたら一番なんやけど、まあこのご時世泊まりっていうのもなかなか難しく、そんな不安なあやさん、なんか欲しいものがあるらしいじゃないですか。はい、うん、はい。なんですか。なんで言い合わせた。まあいいや、うん、はい、どうぞ。新しい、問題集が欲しいです。はい、ママが中学校の時はありえない発言なんですけど、問題集、サマーワークが終わってしまったので次新しいね問題集が欲しいと言いました。数学とか英語とかは数をこなさないと学習ができないってことで欲しいと、ということで今から行きたいと思います。はい、というふうに困りきりましたが、実はね、事前に買ってきてたんですよね。はい。皆さん、参考書とか問題集買うときどうやって買いに行ってますか？あの塾の方は塾から出されるプリントとか課題とかあるからいいかもしれないですけど、実際本屋さんとかに買いに行く人ってどうやって買うの？あやさん、1時間半悩みました。付き添いで行った大人、かのさん、もう本屋さんいいですしばらく。何の問題集を買ってきたんですか？中学生の夏休みドリル10日間で完成、英語と数学。あやさんが苦手なのは英語と数学？英語、数学、社会の歴史。あー、歴史は確かにね、数多いしね。数学はとりあえず数こなさないといけないし、うん、英語はもうダメ、パターンを覚えないと難しいんだよね。あの、私あの語順が無理。英単語とか覚える系は大丈夫なんだけど、あの文字というか、その単語の順番、あ、文章を作る時の順番ってこと？そう、日本語と順番が違うのでさ、あ、そういうのができる。もうそれこそ数こなして覚えていく感じですね。ということで、あやさんが選んだのはこちらの2冊、英語と数学になります。はい。え、かわいいよね。うん、表紙はね。ね。これあやさんどうして選んだの？まあ、10日間で完成って書いてあった。あー、期間的に夏休み終わるまでに終わるかなって感じで買ったね。うん、なんですけど英語はテスト範囲が足らないんだよね、それね。うん、1単元単位、まあ、ちょっと選ぶのもそういう細かいのがあって選びづらいって言って1時間半でした。あやさんね、この夏休み勉強してなくなったものが2つあります。はい。1つは夏休みという夏休みがなくなりました。もう1つは筆記用具になります。はい。こちらオレンジ色のペンですね、赤色のペンがなくなったっていう詰め替え用を無印さんで買ってきました。はい。オレンジってやっぱ使うの？なんかね、気づいたんだけどね、うん、なんかね、赤よりね、オレンジの方がなんか色がいい。今多分赤ほとんど使う。これもさ、選ぶときにさ、自分が使ってるのがさ 0.5 かさ 0.38 か分かんなくってさ、家に残ってた早にさ、どっちとか聞いて、わざわざ早に見てってもらって 0.38 って言って買ってました。視聴者様が言ってくれたんだよね、オレンジって使うよとか言って。なので買ったんですけど、さすが視聴者様、先輩に聞くもんだね。ということで、これがあやさん夏休みになくなったものの2つ目です。はい。歴史は大きくなっても使わないことがあるかもしれないですけど、地理は使いますからね。もう嫌やん、いきなりポルトガルを南アメリカにあったよねとかって聞かないでね。イタリアが分からないっていうのにバチカンは分かるんだよね。うん、モンゴルも分かるよ。なんならモンゴル勉強してても分かってだからなんでイタリアっていうあの独特の形の国が分からんのに他のところの細かいのが分かるんやっていう話ね。テストまだまだ半月先なんですけど、すでに停滞モードに入ってるあやさんでした。皆さんはどんな夏休みを過ごされましたか？最後まで見てくれてありがとうございます。バイバーイ。もういいだからどういったんだよみたいな感じで、違う、どこ拳いらんねんって。だから可愛く私の夏休みどこ行ったんだみたいな感じ。ママ怒れてんね。怒るのに可愛いもクソもない。だからいい方よ、キュンベレーみたいな。はい、よろしく。今ちなみにこれを見てなりました。なんか